ボルボは日本国内で販売する初めての電気自動車を発表しました。若いユーザーが得になる定額制のサービスも合わせて発表されました。ボルボが日本で初めて販売する電気自動車は1回の充電で485キロ走ることができるほか、 Google アシスタントや Google マップなどが使えるシステムが内蔵されています。内装ではシートに本革ではなく持続可能な素材を、足元のカーペットには 100% ペットボトル再生素材を使うなどサステナビリティに力を入れています。1台719万円で来年1月からオンラインのみで販売されますが、最初の100台については保険やメンテナンス込みで月額11万円の定額制が適用されます。ボルボは自動車保険が若い世代ほど高額であることから、若いユーザーほどお得感が増すとしています。